魚、止まらない。何があったんだよ。これだけで2000万ぐらい吹き飛んでそう。損害えぐいな。臭そう。アニサミキ、パラダイスかよ。地獄で草。うわぁ。人間の業。何が原因なのかわからない。ボーナスステージじゃん。食べ放題？後処理考えたら地獄だな。お魚さん。なんですぐ止めないのか。これで寿司難関できんだよ。釣った漁師もすごいな。この漁はあのペツラインを。洪水警報出せ。急に来るのが面白い。何引っ張ってんだ？これなんて魚？魚くん発狂不可避。とりあえず砂漠か。何日かかんだよ。買うって言ったじゃん。買うって言ったじゃん。どんな調理されるんかな？とりあえず美味しそう。生きたまま捌かれとる？俺が魚ならこうなるわ。魚、いやー。魚の断末魔聞こえそう。魚も大変やな。ハモって口開くこと多いらしい。地上波で晒されとるやん。砂漠のも罪悪感感じそう。口からビーム出そう。ハモって魚初めて聞いた。うなぎの仲間らしいぞ。夢に出てきそう。人間に恨み持っとるな。包丁軽く入れられてるのが面白い。最初何の生き物かわからんかった。いや持ってくんかい。足器用に動かすな。てか走るの早くね。持ってるもの重そう。トランスフォーマーやん。吸盤の力すげえな。よほどお気に入りなんやな。カメラマンもびっくりしたやろな。誰かランナー流せ。泳ぐのより速そうやな。ちゃんと足8本使ってるすげえ。魚はくられたやん。せっかくでかいの釣り上げたのに。思わずお兄さんもにっこり。後ろの鳥も狙ってた説。海に持ってかれたら勝ち目ないんを。動画で撮ってるカメラマン有能。もらってくぜ。アシカ？顎の力強いな。釣られた魚の顔よ。この世の終わりの顔だな。これ実在するの？ファンサービスいいね。あの方触りたい。日本でこれ見れるとこある？顔がおちょくっとるな。目もなかなか特徴的よ。動きが俊敏だな。リスみたいに膨らむな。リスよりすごいだろ。え、ずっと膨らませたまま？色は綺麗。こっちくんな。アリエルおった。アリエルスーパーいかんやろ。スーパーってのがおもろい。後ろの兄ちゃんドン引きやん。この魚絶対サーモンじゃない。せめてさばいてやれよ。買ってあげて。後ろの池おじきまずそうやん。てかコスプレレベル高くね。鮮魚コーナー行くなよ。魚の顔もおもろいぞ。無限回転編始まっとるぞ。フィギュアスケートでも見た？綺麗な回転やな。お気に入りの場所なのか？てか生きてる？魚って目回らないのかな？太ってるからダイエットしてるんじゃね？ガラスの作りもおしゃれやな。見てるこっちが寄ってくる。単純に可愛いな。学校かな？聞き手怠けすぎやろ。静かに聞いてて偉いな。左二つの魚いように似とるな。兄弟じゃね？悩み聞いてもらってそう。ガラス越しで何も聞こえへんやろ。水の中だからもっと聞こえんと思うで。人間真剣に語っとるな。何話してるのか気になる。俺も魚に話しかけてみよう。
猫じゃなくて犬かよ。犬かわいい。素焼き。魚めっちゃ抵抗しとるで。ひついてないから安心して見てられる。フライ返しの使い方知っとる。魚ひっくり返せないやん。犬それに絶望してそう。犬料理教室やな。この魚本物？発想がおもろいな。生きたままの魚使うんか。安いゲームでありそう。発射される頃には焼き魚。飛距離気になる。優しい戦車やな。威力弱すぎやろ。なんでグラサン狙われた？帽子飛ばしたぐらいじゃ。そして魚は海に返された。魚を海に返す団体にしては返し方ひどいぞ。これ何の魚でもいけるんかな。マグロ強そう。殺意しかないやんけ。まさか海にサメがいるなんて。人の味知ってないとここまで来ないやろ。遊ぼう。海中でサメに遭遇したらなさすべなく食われるやろな。こわ。シャークに触ったんやろね。でっかいカツオ節やと思ったんやろな。怖すぎて草。そうはならんやろ。自分とサイズ変わんねえのに食ったよ。消化できんの？小さいやつビビりまくってて可愛い。黒いやつもなんで食えると思ったんやろ。高そうな方が食われたのかよ。これは食い慣れてるな。これ餌としての恋なの？腹の中で暴れたら苦しくね。何考えてるかわからん顔しとる。かわいい。ET にこんなんおったよな。海中で出会ったらちょっと怖い。こっち見るな。魚って何考えてるんやろな。何も考えてないだろ。ハコフグはかわいい。アニメ顔だな。全王様やんけ。エトリアマアキラって感じやな。クジラの食事風景やばすぎ。こいつプランクトンだけ食ってるんやないんやな。そりゃアニサキスまみれになるよ。1年間に世界中でクジラが食べる餌の量は3億から5億トンです。足りる？あくびしてただけやろ。人参もぐもぐするフグ。食材で遊ぶな。かわいそう。おわぁ。かわいい。いやそうで草。おっちゃんやん。すまんおもろいわ。ちょっとおえってなるの好き。不謹慎だけど草生える。こんなちっちゃいのになんでこんなパワーあるの。えぐい。でかいのはほんまに人間としな。アルミ缶は簡単すぎるやろ。フグに張り合わんでもええやろ。モンスターウッマ。これ張り外すの命がけやろ。大して力入れてるように見えんのにすげえな。こいつら餌取るついでに釣り針か肉だっからな。水分補給する魚が発見される。最後殴るのひどい。最後ひどい。なんてことを。人のジュース勝手に飲まれたらそら怒るやろ。飴とムチ。さかわよ。魚かすさ。衝撃に弱いねん。やめてや。魚いじめんな。しかし頑丈なヒレやな。人に慣れてんのけ。最初一口だけって言ってたんやからそら怒るわ。これ飲んでないやろ。飲み方上手やな。お魚パニック。白蓮手づかみできるやん。白蓮なら食えるよ。臭そう。お前らも魚の大量とか好きだな。思ったより埋め尽くされて草。こいつら何ってこんなでかくなるんや。めっちゃ酸欠やん。そのうち腐臭がしそうで怖いな。経済ギュッペやん。
マジで普通にうまい魚やからな。こいつら跳ねてアタックしてくるやつだっけ？海に落としたスマホ拾ってきてくれるイルカの動画大好き。いいの。ワイの給料少し上げたい。1割くれってことやぞ。ワイより賢いかも。普通ポケットにサバ入れてくよね。お礼よ、お礼よ。賢い。腕持っていかれるのかとヒヤヒヤした。シャチとイルカ、どうして差がついたのか。人の手噛んだりせんのかな。やっぱり犬は賢いわん。賢い犬。優しい犬。にゃんかす。猫が犬より IQ 高いって絶対嘘やわ。どう考えても犬より15くらい低いやろ。犬のおまわりさん。犬肌いかんき。金魚食べようとしてたのかな？さ。楽しそう。嘘くせえ。魚サイドを取らないってやらせやん。めっちゃ笑ったわ。ハエ強いラインやな。楽しそうやけど魚ちゃうやろ。最後に落ちるの面白い。何釣ったか気になるじゃん。日本の芸人もこれぐらい笑わせろ。悲しいな。水が必要だってわかってるんやな。優しい。魚は水の中にいるから生きてるってことを理解してる頭の良さ。臭いから洗って食おうとしてるだけやで。犬カスは生魚食べないやろ。こんなのワイでもできるわ。やってみろや、鼻すりむけるぞ。水で遊んでてたまたま魚が転がってるだけで生き。